こんにちは。です。お食い止めの名称をもうちょっとしっかりお披露目しようかと思いまして。そうね、お食い止めというか正月というかね。和服っぽい感じ。そうそう。なかなかね、袴な、袴っぽいか、袴ではないもんね。袴っぽい感じだね。これ見せたいよ。しゃがみ込んで。でね、なんと。ちゃんとね。わかるかな、これ。袖付きです。何、袖？袖付きです。今、裏でグリーンが出てるんですね。そして、レッド君は、じゃん。金。これは何でしょう、ママ。これは鷹かな、ワシかな。鷹じゃない。鷹かな。金です。金ですよ。金ワシですよ、金ワシ。ね、強そう。基本的には一緒かな。多くの感じ。なるほど。あ、でもちょっと紺色だね、上が。あ、そうだね、ちょっと濃い。なかなか。濃いというか。画面では見づらいかもね。うん。後でちょっとアップでね、見せようかな。で、こちらも。ちょいちょいあのかな、装飾の一部のアクセントが金に合わせてる、銀に合わせてるってことね。うんうん、そうね、家紋っぽいね。家紋も金色と銀色かな。うん、よいしょ。そして銀と銀とか、じゃじゃん。じゃちょっとね、もうちょっとアップで表情を見ながらやりましょうかね。はい、グリーンです。見てください、こっち。ああ、かっこいいわ。これだけで絵になりますよ。うん、こういう感じ。なかなかね、首が座ってもっと安定してね、座れるようになったらね、かっこいいんですけどね。あ、でも寝かせてもピッて広げたい。ああ、いいな、なんかヒルアンドの人がいる。うん、あ、杉食べてる。もうよだれで汚してる。食べてる。まあ汚してもいいんだけどさ。洗濯すればいいんだけどさ。ただ美味しくないだろうな。そうだな。あ、取れちゃう。ほい。なかなかね、お洋服整えてもすぐよれちゃうから。しょうがない。なかなか綺麗に写すのは難しいですが、ね、またお正月もね、着れたらいいなと思っております。ね、グリーンもちょうどいいぐらいかもしれない。そうだね。可愛いよ、本当に足も。袴みたいで。で、着るのも他の服と同じような感じだからね。そうそう。全然。ね、二人とも似合ってますよ。ね。はーい。ちょっと本当に濃淡が違うけど、画面じゃ確認しづらいね。そうね。まあ、気になる方は買ってください。はい。はい。可愛いよね。今グリーンがですね、お尻を突き出してます。なんかね、お尻振ってるから可愛いなと思って。振ってるわけじゃないんだよね。平和だな、あの人。本当に。Mm-hmm.